道の駅久上で開かれた子ども服の譲渡会。成長とともに必要なくなった子ども服を再利用することで環境への負担を減らしつつ子育てを支援する狙いがあります。会場には市民から回収したおよそ4000点が並べられ多くの人でにぎわいました。ゴミの減量の部分と CO2 削減の部分が軸になりますけど、その活動を通じて子育て世帯の方々に対する家計負担の軽減ができる、そういった形で価値提供ができて、この活動が全国に広がればいいかななんて思って。おとといは無料で3500着が譲渡されました。